者かもなんちゅうかをちゅうかも多いで初心者も OK ピピス入魂ですピピス濃紺です当たるもはけで当たらぬも駆け引きだぶっちゃけはっちゃけたちょくちょく直撃だ衝動にこのに捧げましょうといや無理無理と言いたかっただけそんな気はもうはなやばいまあやるからやりんこちゃんとだって描きましょう上下にバーチェでには宿るチェまた一人チェさせのれのれ指パパパパチは溢れてててて任せなんてどうかどうか許しません将来心に包みななのですやり直して一段飛ばしでバチ先伸ばしで辛いことなしでモチベを上げろウェイクアップ笑顔さい方が種は巻いててて東西国のポジティブに騒ごう